招待。二等兵の友人はです。T 隊長です。で今日は、仮面巨人さんと、魚さんさんに来ていただきまして、ありがとうございます。すいません。生きづらさ。僕はずっとそれにこだわってる。で、要は、僕は、占い師とかに、よく当たるよっていう人に、手相を見てもらって、あなたはこの手相がいいって出てるから、何歳でこんなことが起こって、何歳でこんなことが起こって、幸せになりますよって言われた方が、多分、スッとするんです。悩んでる時に。で、前、最近上げた動画で、魚さんさんが、前頭、前皮質の発達が遅れてるから、若いうちはね、それが発達するというのを聞いた時に、ああ、いいんだって思ったっていうのを聞いて、いや、思わねえよ、俺。そんなの。って思ったんですね。今、多分、魚さんさんは、どんなに偉い人が大丈夫ですよって言っても、ふーんとは思わない。どっちが楽になるかっていう話を、で、僕は多分、占いの方がいいと思ってます。その辺、仮面巨人さんどう思われます？ちょっと、まあ、そこ、お二人の話、ちょっと趣旨がずれるかもしれませんが。全然いいです。大多数がジムですよね。という。ジムだと。汎用。機動戦士ガンダムでいうところの。まあ、人生を、ほぼ生まれた時から強制されてるっていう、趣旨だったかと思うんですけども、まあ、でもまあ日本に生まれてますから、明日すぐコロッと死んじゃうってことはなかなか難しいですし、死んでも、まあ大事に取り扱ってもらえるから、まあ割とこう、ね、中東あたりの今、我々戦争しているところに比べたら、ガンダムなんじゃないのかなと思ってます。あ、出た。まあ日本に生まれた時期。あ、って言いますよね。金持ちの部類だって言いますよね。でも、そうなんですね。でも、ちょっとそこは僕、魚さんの方に入るんですけど、いや、はい、その 5% の中で今度は 100% なんですよ。そうですね。結局、相対的な問題って話ですよね。だから毒薬なんですよね、私のは。5% の中に日本人いて、そこからさらに大多数の9割の層にいるっていう事実から目を背けてもらうために、あなたはこういう特徴があってっていうふうに個性付けを手相でする感じですよね。特別な人感を出すために、手相っていうのを使うんですけども、身も蓋もない。ボコボコに。そう。結局のところはジムなんですけども、ジムの塗装がここ違うとか、ここにちょっとオプションパーツ付いてますんで、これ言わない方がいいのかな？これ言わない方がいい。全然。大丈夫。面白いです。広い目で見ると、ジムなんですよ、ということを言ってないだけです。だから、どこで真に受けて、それ通りに行動。やったーって。だから、あんまり友人屋さんに手相の話っていうか、手相を教えてって言われて、あんま答えたくなかったんです。使うようによっては良くないの。では、じゃあ、わーって出てったとしても、ジムだよっていう話。ジムの人を喜ばせるために、あんたにガンガンとそうだ。あー、危険。っていう話。危険ですよね。危険です。なるほど。なるほどね。でも、前の動画では、僕が、ポンのコツなので、触れられなかったんですけど、じゃあ、ジムが、どう幸せをつかむか、についてお伺いしたいです。ジムの幸せってなんだ？どう思われます？この聞き方ダメ？はい。まず、ジムとはいえ、生まれた時からっていうのもまああったんですけど、どっちかっていうと社会に出てからの方が事務感がより強くなるっていう風な感じはあるかなっていう風には思っていまして、海外とか出ると確かにそのスラム的なところの出身っていうところもあるんですけど、海外には海外で事務どころで済ましちゃいけないのに自分たち日本人より地位が低いっていう風な、相当優秀なスペック持ってるみたいな、そういう人はもしかしたら客観的に見たらボールに乗ってるのかもしれないなっていうふうにはちょっと思いました。優秀なパイロットなの。なんかこう普通に日本人から見たら日本語と英語ちょろっとしか喋れないけど、なんかインドネシア行ったら日本語も英語もインドネシア語も喋れて、
なんかプログラミングもかけてクソ優秀なのに自分たちより年収が鬼のように低い賃金で働かされてるみたいなのは大いにあるっていう。多分あのガンダムの世界で言うと、とはいえジムってあの概念的で言えばパイロットじゃないですか。今日本でパイロットの価格っておそらく年収1000万超えですよね。ってなってくると、ジムのパイロットでも相当レベルは高いですよっていう風なのも一種言えるっていう。ただ一応こう日本で新卒一括採用をやって世に出されてくるっていう風なところでは、一律にこう出る杭は叩かれた経験もあるでしょうし、ジムとしあの個人のスペックを除いてジムとして一斉にスタートさせられるっていう風な構図が似てるなっていう風なところでジムっていうのを使ったっていう感じですね。幸せですよって話ですか、今の話は。あなたはすでに幸せじゃないですかって言われた感じ。でもそこはね、世界を見るとジムでもないし、ニュータイプでもジムでもないって思えって言われても、僕は嫌だねってなるんですよね。それはジムの幸せじゃない。どうして亀井さん、ちょっと僕の気持ち慰めてくださいよ。ああ、慰めるかどうか分かんないけど、慰められるかは分からないですけど、すみません、ちょっとジムとしてのその幸せの実現の仕方っていうところをずっと考えてきて、友人屋さんがおっしゃったから、ね、あんまりこう僕はあのなんか人の幸せというかそういったところがあんまりよく分からないので、幸せの勝ち方とか目標の達成の仕方とかっていう達成する方法みたいな変換をしてしまいまして、はいはい、ですね、ジムですよね。ジムだからやっぱりあの心の性能は、まあ、実際のところ高いんですけど、まあ、低いというふうに言い換えると、やっぱ数勝能力は高いけど低いっていうこと。あ、ごめんなさい、本店全体世界中で見るとジムっていうだけでも結構上等な部類なんですけど、日本だけで見ると、まあ、あの、あまり、その、まあ、選ばれし者って感じではないっていうお話で、じゃあ、そうですね。大多数がどうするかっていうと、やっぱ数ですよね。あの、集団になって、順位を叩くと、っていうと、最終的に勝利が得られるっていうことで、やっぱり群れるのが一番いいと思うんですよね。その、飛び抜けたものがないものは。で集団の、達成した目標と自分の目標を同一化すること、っていうふうに自分の心を騙すことで、まあ、幸せになれるっていうふうに、まあ、勝った。幸せになれるっていうふうに、騙していくのが一番かなと。正論なんですけど、言葉が悪いですよ。心を騙すとか。そうですね。言い方が悪かったですね。ごめんなさい。ちょっと頑張って言い換えます。いや、いいです。それがいいです。でも、そこがいいと思ってます。なるほど。で、その、騙すテクニックに、手相だったり、なんやかんやがあるかなというふうに思ってます。というふうに、そういうふうに使おうと思います。なんか、今のやつで言うと、僕は多分、騙され続けた方が、幸せなのかなと思いました。まだいいことある。まだいいことある。まだいいことあるって言って、何もなさずに死んじゃう。けども、まあ、なんか、生きづらさは、そっちの方が解消できてる気がしました。なんかその、日本は 5% だよって言われても、いや。僕は逆に日本の 5% 取れた方が上じゃん。なるほど、まあ、なるほどね。っていうことなんですよね、多分。人それぞれ。そうそう。まあ、一個言い添えておくとするなら、自分がジムかガンダムかを検証するには、打って出るしかないんですよね、戦場に。コツンと狙い撃ちにされるか、それとも逆に打ち取っていけるかどうかはチャレンジするしか分からないです。最初から選ばれたガンダムか、それとも実は装甲の下にはガンダム号機があってガンダムでしたっていうことが分かるかどうかは被弾してみないと分からないです。現代は怖いですね。これもちなみに優しい毒薬ですね。あ、優しい毒薬っていうのは今の挑戦に焚き付けようとするのも優しい毒薬ですね。本当はジムだって9割方分かってるけども、ガンダムの可能性を残すっていう、まあ、優しい毒薬の手法。僕多分そこまで言われないと分からないっていうことですね。何を言うか何を言わないか。全部今舞台裏見しちゃってるんで、もう友人屋さんや会長、坂根さんも通じないと思います、これは。いや、僕は多分、僕は通じますよ。
僕は通じます、大丈夫です。私多分最初から疑いにかかっちゃいますね、もう。それを言われたとしても。うん、そうなんですよね。僕だからその、どこかでまた仮面巨人さんにその手相の回と思ってるんですけど、見てもらったじゃないですか。仮面巨人さんに見てもらったんですけど、やっぱいい、ちょっといいことは言われたんですね。その、神秘十字っていうのがあってね、この神秘十字は、その、守られていて、運がいいみたいなことが書かれていると、ああ、俺、いいじゃんって。それだけで、ファーってなるんです。だってやっぱり、僕は、その、優しい毒薬を食らい続けてた方が、ガンダムかもしれない。打って出てないだけだ。そこはガンダムのはずの方が、だって手相でガンダムって書いてあるもん、の方がなんか幸せなんだなって思いましたね、なんか。それで幸せになれる人と、なりたい人がいるんだろうか。そうですね。で、あの、魚さんさんみたいに、打って出てる人がいる。っていうことですね。はい、そうです。打って出なきゃって話ですね。なんかあの、はい。逆にでも、魚さん的には、自分はジムで、ジムっていうことを分かりつつ、ジムの戦い方で。っていうことですか、魚さんさんは。そうですね。ジムって分かっていても、何もしなきゃ、何もしないで、なんかコロニーが落ちてきて死ぬ可能性もありますし、そうですね、だじっとしていても戦争状態じゃ、戦争状態っていう、まあ、ガンダムの話では戦争状態ですし、現代では普通にクイッパグレって死んでしまうみたいなことであったりとか、何も考えないでいると他人から使われっぱなしになって過労死してしまうであったりとか、そういうものを打開したいなってっていうふうには思っていて、だから少なくともそのガンダムみたいな活躍っていうふうなのは、所詮テレビとかそういう報道されている範囲の中でしか知り得ないんですけど、もっと裏側には活躍しているジムとか、何回も出撃して 1回も撃墜されたことのないジムパイロットだっているはずなんですよ。そっちの方がすごいっていうふうに価値観を自分で変える方が建設的だなっていうふうに思うんですね。ジム幸せじゃない、僕はガンダムなんだよりも、ジムとの幸せはある。仮面さんもご自身でジムと思っている？俺は違うとか思ってませんか？僕はどっちかっていうと、切り取り方です。切り取り方、ある分野では、ジムであり、ある分野ではガンダムだというふうに、まあ、都合のいい見え方をするんですが、そうですね。やっぱそうですね。だから場所変えればガンダムになれます。業界変えればガンダムになれますよねっていう、そういう言説を、うん、まあそういう言い方をしてます。でも僕はジムサイドだと思う。なるほど。うん。あ、はい、なるほどね。優しい毒薬がね、だんだん見えてきた。あ、見えてます。ああ、よかった。嬉しいです。優しい毒薬がね、だんだん見えてきますね。聞くと。これ危ないですね。危ないでしょ。危険なんですよ。危ないです。危ないですね、これ。勘違いしたままふわふわって。そう。それを、魚さんさんが優しい言葉で、こっちだよ、こっちだよって、一生懸命旗を振っている。どうも人間弱いので、ガンダムに憧れる。で、その、ガンダムだよって言ってお金を稼いでる人がいる。気の持ちようでガンダムになれることはなれるんですけど、メンタルだったり寿命だったり大幅に削るような感じになっちゃうんですよね。うん、大きな成果を出す。まあ、やればできるけど、そこに、それでその、まあ、エネルギー効率が良かったり悪かったりで、ガンダムがそうじゃないかは切り分けられるかなと。結局中身で、ハリボテでガンダムみたいに見せることは可能かもしれないんですけど、それは活躍を見てればその人がガンダムかどうかって結局分かっちゃうみたいなところが。はい、ね。OK。ジムで行こう。ジムで行こう。いや、誰かを傷つけたいと思って、こう、ガンダムかガンダムでないかっていうところが、こう、言いたかったっていうわけではなくて、あくまで自分が書きたい世界観の話だったりはするので、あくまでメタファーとか、そういう話だったので、対直接で何か話すっていうときは、それこそ、こう、リップサービス的なものをしなきゃいけないときとかって、当然ありますし、仕事とかしてると、あなたガンダムですよ、みたいなことを、こう、上司とか、その、さらに上の人とかに、こう、立てて見るとかっていうふうなことは、全然ある話だなっていうふうには思う。今、みんなね、理論派が来てしまうとね、
もうこっちに流され、こっちに流されで、ちょっとハートの収集が追いついてないんですけど、でもなんか、言ってることは結構みんな同じだと思う。そう、そうなんですよ。そう思いました。本当に、これ本当に、これ本当に。あと、集団で自分を騙して、騙してっていう形じゃないけど、やっぱ現実を見て、西野昭弘じゃないですけど、行動しろ。死なないように。なんか、仮面巨人さん、魚さんさんの、まあ、まだね、今ね、その有利タイプのやつを上げてないので、なんともあれなんですけど、ガンダムのやつをご覧になって、なんか思われたことってあります?なんかその、ツイッターで上げられたじゃないですか。ランチェスターの話をされるんだろうな、はい、みたいな。ああ、そうです、そうです。あれは、どんな話?ランチェスター戦略の方から言った方がいいのかなと。はい、ランチェスター、はい。ランチェスター戦略、ランチェスターとか。なんとなくみんなわかります、はい。あれ、結局その、数と質で、戦いの勝敗が決まるっていうお話なので、集団が多い方が、ガンダムは架空の話ですが、戦争は現実の話で、現実の戦争は、戦略と兵員数と兵単と、まあ、いろいろ要素あるんですけど、まあ、数の要素が一番大きいですよね。兵員数が。で、はいはいはい、ジムなんですよね。そうですね。ジムです。現実は、ジムはいかに運用するかで勝敗が決まるんですよね。新兵器。ああ、なるほど、なるほど。夢のある話をしている今。ジムで戦うことが前提になってるんですよね。あ、すみません、なんかジムとかで弁護していいんですか、まあ、いや、普通に、はい。ジムで戦うことが前提になってるんで、そういうお話が出てくるのかなと。まあ、戦い方もいろいろあって、大多数の、相手より確実に、まあ、計算した比率で、向かえば、何倍以上で向かえば、ほぼ無傷で勝てるとか。逆にその少数で戦うには相手の数を分割して格好撃破するとか、ビジネスに持ち込むとシェアの4割ちょい、4割弱ぐらいかを確保すれば地位が安泰だとか、そういう数字の話が出てくるんで、それをその個人の生活というか生き方になんかこううまいこと結びつけた考察が出てくるのかなと思ったんですよ。そう、あれ僕はね、なんか違う方にも話をカチャってやっちゃったので、その動画の中で、魚さんさんとの動画で、そのジムの流れから全くちょっと違う方向に行ってしまった。でも、魚さんさんがおっしゃってることも、多分今と同じようなこと。そうです。で、生き残るためにはって話でしたもんね。そうそう、死ぬことは、まあ、日本だとないっていうふうにはあるんですけど、数。今思ったのは、なんかその、僕はなんか、ガンダムって思うことが、幸せだと、今の今まで思ってたんですけど、ちょっと今違うなって、それって。ガンダムじゃなきゃ幸せじゃないっていう価値観が苦しみで。で、ジムだよ、うん。だけど戦い方あるよね、の方がいいんじゃねっていうこと。はい。そうですね。なんか、現実っていうか自分の取説を一旦読んだ上で戦い方を知った方がいいのかなっていうふうには感じてて、結局社会に出てもお前はこうあれって言って結構叩かれるとは思うんですよ。出る杭が打たれる的な感じで、みんなと同じようにしろっていうふうな職種とかが結構大多数だとは思うんですよ。そういう中で、はいはい、なんか自分の特性を知っていたら、ここは残しておくべき部分であるとか、そういうことも知れるとは思うんですね。一律乗っているものはジムなんだけれども、中に乗ってるパイロットっていうのは別々なので、でも自分自身のパイロットとしての特性を知らないと、ただ全員前に出ろっつって言ったらもう一斉放射でもう撃ち落とされるみたいな。でも自分がこういう風な戦術が得意なんですっていうことが仮に説明できるんだとしたら、じゃあこういう武器差し上げるっつってジムスナイパーとして活躍できるみたいな。ジムスナイパー、ジムスナイパー、MS-08 小隊。ただそれに伴うにはある程度の結果みたいなものとか、どれぐらいこう稼働、戦場に出たかみたいな実績がないと、やっぱり他の人に伝えられないし、根拠がないよねっていう風な現実みたいなのを社会に出て知るとは思うので、なんかそういった点とかも、まあ、前に出ないとやっぱりわからないっていうのもありますし、ただ何もわからずに前に出るよりは多少分かった上で前に出たいよねっていう。今日は素晴らしい日ですね。今日は素晴らしい日。優しい毒薬が分かり、そこの呪縛が解け、ちょっと自分が分かった。ありがとうございます。なんか、仮面教授さん、なんかあります?今のこの流れって。ザ・タイプ号というか、とても好きなアプローチだなと思いました。
だから3とかになってくると、やっぱりこう、周りっていうか、その今一番こう、ガンダムに寄せていく方向に走りがちなのかなっていうふうにちょっと思ったりはするんですけど、ガンダムを見て盗めるところがあるとか、でその最短距離はどれくらいでっていうふうに寄せていって、客観的に見たらなんかいつの間にかジムの域を超えてるみたいな人も見て、そういうのは憧れたりはするんですけど、一ジムの意見からすると。ただ、なんか、そこまで器用じゃないっていうふうに思う自分もいるので、盗み方的にこんな器用にいかないとか、なんかそう考えるとそっちの自分がジムだっていうふうに思った方が自分はしっくりきたなっていうふうな感じですね。違うジムの意見として言わせていただくと、まあ、盗み、まあ、メーバーじゃないですけど、一旦こう、じっと見て、真似できるかな、これいけるかな、ちょっとスキルとかいろいろ無理かなっていう取捨選択はみんなやってるもんだと思ったんですね。例えば、まあ、簡単にこうできる裏技というか、スキルとかテクニックとか、まあ、もしくはまたそうではないところとかっていうのは、結構みんな当たり前のように取捨選択はしてるもんだと。あとは、ま、全然違うんですけど、戦場に出てる以上は、ジムもガンダムも扱いとしては一緒かなと。本当のガンダムというか、本当のその、選ばれし人間っていうのは、司令室で、ふんぞり返ってる人たちなのかなと。出てないっていう話だ。これはありますね。そうですね。本当の上級国民はそういうもんじゃないのかなと。はい。そういえば、アムロは戦ってましたね、前線で。そうですね。死ぬ思いしてますもんね。それが答えはちょっと寂しいですけどね。そういった時は、優しい毒薬を腹いっぱい飲んでいただく方がいいかもしれないですね。あ、そういう時はね、そういう時はね。確かに。そうですね。自分自身が現場に出て働いてるからっていうふうなのは、多分思いますね、そういう点は。またもしよろしければ、安売りしてすいません、なんか。僕は今、ジム打って、急にやろうとし始めた感じがしてます、今。申し訳ございません。いえいえ。またお知恵を貸していただければと思ってます。魚さんさんの顔色が全く見えないので、あ、いえ。笑顔であることを祈ってます。はい、大丈夫です。いや、魚さんさんも仮面教授さんも。仮面教授さんも余計わからないですけど、笑顔であることを祈ってます。仮面の下、うすら笑いを浮かべてます。あ、もう馬鹿にされてるけど、僕は頼りにしてるのでいいです。申し訳ございません。ありがとうございました。はい、楽しかったです。ありがとうございます。ありがとうございました。またぜひ。魚さんの漫画なんですけど。あ、はい。一番好きなのは、新入社員の話が大好きですね。あ、ありがとうございます。あれいいっすね、はい、なんか、何も持ってないもんが、努力でちょっと一歩手に入れるみたいな、話大好きです。半分ぐらい実はみたいな感じなんで。はい。ああいうのを見たいというか、なんかモーニングとかスペリオールとかで、やりそうな、ああいうなんかちっちゃな一歩みたいなのが、すごいいい、響く年になってしまいましたね。そうですよね。あれ、おいくつなんですか、亀井さん。20代後半から30代前半ですね。あ、ぼかしますね。なるほど。だって、ね、バレ怖いもん。そう一人、おっさん世代ですもんね、この辺。こっちはおっさん世代。ぜひまた、よろしくお願いします。はい。本当によろしくお願いします。はい。はい、ありがとうございました。はい。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。